はい、速稼塾の久保です。国民全員に10万円が配布された、あの特別定額給付金ね、これからもう数ヶ月経ちましたけども、やっぱり10万円一発じゃ当面の生活苦しいですよね。私も事業者としてですね、やっぱり休業した事業に対して持続化給付金というものを申請して今いただいてるんですけども、やっぱりこれはね、100万とか200万といえどもものすごくね助かるところが多いです。ただこれではね、なかなか V 字回復に寄与できないってところもあるんですよ。今回事業者さんの責任の及ばないところまでね、被害を被ってるところもありますし、それから国民全員の方、いろんな形でねご苦労されてますし、実際にもうね戦後最大の失業とかね、景気の不安とかっていうのが起きてると思うんですよ。こういう状況で消費税減税もしくは消費税廃止が最も望ましいと私思います。手間もかかりませんしね、多くの方が消費をすることができるということも考えると、これね、消費税を廃止してほしいなと思うわけなんですけども、でも当面は廃止にする、もしくは値下げにする様相はないですね。ということで、本当にね、苦しい中で、本当の行き過ぎ1回2回分かもしれませんけども、特別定額給付金の第2回の支払いとかね、第3回の期待っていうのがあると思います。私はそういう動画をどんどん上げていって、啓発しているわけなんですよね。で、多くの方にこういうふうな呼びかけを動画を通じてしてほしいというふうに思いますけども、できない方もいらっしゃると思います。で、そういう方にはね、やっぱりこう、コメントをいただいたりとか、官邸にメールをいただいたりとか、できると思いますんで、できることをやっていきましょう。もう自ら腐ってどうせ無理って思っていても、どうせ無理と思ってね、改善されるんだったら思えばいいと思いますけども、そうではないと思うんですよ。だからできることを考えてそれを実行する。最悪の時こそ最善を尽くすしか私たちの道には残されてないんじゃないかなと思うんですね。で、今日はね、皆さんからいただいたコメントを少しだけね、読まさせていただいて、思いを共有しようと思います。そのコメントに対する私のね、コメントも付けさせていただきます。それではね、画面の方を切り替えますね。はい、これがね、すみません、私の動画の頭になります。9月30日にアップロードして、現在6000回以上を皆さんとね、一緒に視聴して考えていただいたわけなんですけども、コメント欄ですね、ちょっとクローズアップします。こんな感じですか。はい。給付金はめちゃくちゃ必要。自分もコロナで仕事を失い、生活もギリギリです。年内にまた給付を実施してほしいですね、と。これ素直な気持ちですよね。今回の感染症騒動で仕事や生活を奪われた方に対して、こういう時こそね、国が保障しないと何のための納税をしてきたんですか、今までね。それは国会議員の給料を上げたりね、下げたりしてる場合じゃなくって、まさに今、納税者の納税する権利をね、守っていただきたいと思うんですよ。お金がなくなっちゃえば納税すらできませんのでね。それから、国に対する不信ですね。私も森友家計問題あたりから政権に対するね信用っていうのはちょっと疑わないといけないなというところもあったんですけども、でも概ね日本という国を守るために頑張ってくださってると思うんですよ。で、360度全てがね100点満点っていうことはなかなかできませんけども、今回この給付金に関しましてはね、出せるわけですから、財政出動、で日銀がどんどんね国債を買い取って、それで終わりじゃダメなんですよ。日銀が買い取るだけではなくて、財政出動しないと、それを市場に流していかないとね、景気が回復しません。金庫にお金をね、日銀の金庫にいくらお金を貯めたところで、国民は全く豊かにならないんですよ。まあ、ですんで、どんどん出していきましょう。買い取りの上限はなくなったわけじゃないですか。国民にね、もう一発13兆円、ドーンとね、あと2回、3回と出していって、国民の生活が豊かに、需要と供給のバランスが真っ当になるまで、財政出動していただいて、支えていただきたいですね。はい、次です。10万円の給付金をよろしくお願いします。はい、ぜひね、官邸の方にメールを送ってください。どういうふうに困っているのか、この10万円はどういうふうに使うのか、だから早く給付してくれっていうね、要求を上げれば、国民の声っていうのは高まれば無視できないと思います。現在私のね、動画ですら、6000回ぐらいしか回ってないんで、6000回ぐらいのね、この視聴者さんの全員が官邸にメールを送っても、まだ足りないです、全然。10万とか30万とか50万という単位になっていかないと、なかなかね、それこそ官邸のメールをパンクさせるぐらいやっていきましょう。そしてツイッターでね、リツイート、こちらの方もいいんじゃないですか。要求を上げるのに大した労力、お金かかりませんから、やってみましょう。次です。持続化給付金は審査をもっと厳しくしないと逮捕者が殺到しますよ。ちょっと趣旨が違いますけども、まあそういう側面もあるでしょうね。コメントありがとうございます。次です。官邸にメールをしました。良いチャンネルですね。ありがとうございます。一人一人が声を上げ、助けを求めなくては届かない。心に響きました。
人でも多くの方が人間らしい生活を取り戻せることを願います。本当にその通りですね。宮橋さんどうも恐縮でございます。次、桃子さん、絶対にできるだけ早く特別定額給付金支給欲しいです。10万円ください。この思いをね、官邸に届けてくれたと思います。次、今月下旬の国会で話がまとまり、来月にはスピード給付、もしくはトランプ再選したら問答無用でできるのにやらない、やろうとしない政府、議員などいらないです。全くですよ。あの国会議員の皆さん、国民の負託を受けてその職員についてるわけじゃないですか。自分の給料十分出てるでしょ、ね、月間200万ぐらいあるわけでしょ。その200万全部くれっていうわけじゃないんですよ。10万毎月200万の中から分けていただければいいんです。といってもね、その200万を自腹で切るってわけじゃないんですよ。その感覚で、ぜひね、国債発行していただければいいと思います。コロナ増税なんてとんでもないですよ。コロナ債券、コロナなんですか、国債っていうのを切って国民に負担を回すんではなくて、それこそね、将来世代に付けが残るっていうのはね、将来世代に付けを設定するのは、誰なんですかってことなんですよ。国民は将来世代に付けを残さないために、なるべく店が潰れないように、なるべく会社が倒産しないようにするだけですよ。で、将来世代の人が就職しようかなとかね、飲食店使おうかなと思った時に店舗があって会社があった方がいいじゃないですか。今潰れちゃったら将来世代にそれこそ付けを残しますからね。はい、イエモンさん、 GoTo 開始してるし、ここで定額給付金が再度実施されれば一時的でいいんですが、経済を潤うと考えます。そうですよね。 GoTo トラベルに持っていくお小遣い、10万円給付とか20万円給付してくださったら、旅行先でいっぱい使えますよ。それこそね、今地域指定クーポンとかありますけども、10倍出してくれてもいいですよ。それをきっちり使えますよね。はい、次、カトリアさん、菅さん給付金出してください。あと2回、毎月出してくれてもいいですよね。2年間でいいんで、毎月10万円いかがですか。頑張ってください。これは私に対してですかね、感謝申し上げます。次、国会議事堂にこもっていないで国民の生の声を聞いてほしいし、国民の今の実況を知ってほしい。まさにこれは私たちが知らせていかなければなりません。動画でですね、困ってることをどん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 拡散していく、 Twitter 使っていく、 SNS 使っていく、YouTube 使っていくっていうことで、この国会議員のね、先生たちにですよ、先生って言い方あんまり好きじゃないですけどね、先生でも何でもないですよ、先生じゃないですね、お手本になるような行動をとって先生ですよ。何ですか、広島でカーヤンリー買収みたいなことばっかりやってね、だんまりしてるのは何なんですか。はい、次、もう少し給付金を出してもらえないと一人親は苦しい。確かにその通りです。この声をぜひ上げてください。次、プライドさん、私は久保さんのアドバイスで官邸にメールしました。ありがとうございます。皆さんも行動を起こしてしっかり給付金いただきましょう。はい、じゃあ今日はね、この辺にしときます。もう思いが溢れてますよね。で、前回の特別定額給付金全員に10万ですけども、これもともと限られた方に30万だったじゃないですか。これはね、官邸にメールをしたことが効果を奏したのかどうか分かりません。エビデンスはないですけども、やったのは確かなんですよ。多くの方がそんなこと言わずに全員に配ってくださいっていう風にしたんで、10万円全員給付になったっていうね、そういう風な経緯があります。まあですんでね、今回もやれることはやっていきましょう。どうせ無理と思ってやらなければ、どうせそうなっちゃいますよ。どうせになっちゃいますよ。だから人生にね、どうせって言葉は無用ですよ。やってみましょう、何でも、高い壁であればあるほど挑戦していきましょう。そして無理だと思ってもやってみるんですよ。その時こそ無理が引っ込んで、道理がね、出てきて、不可能が可能になるのではないかなと思うんですけどね。はい、では本日は以上です。ありがとうございました。